そうなんですけどースキーとか持ってやってる人がいっぱいいます綺麗です雪が多いで そんなに寒くないです本当は頂上まで行きたかったんですけどこの辺歩いて行けるんですけど雪が多すぎて行けないので今駐車場に停めて歩いてますで行くとこもないんでそこの見晴台的なところに Eita, me といえばこの木に埋もれた木が有名かと思いますすごいですねこの雪に埋もれてる木は夏に来ると雪はなくなるんですけど埋もれてた部分がの木が枯れてますっていう感じです すごい綺麗でーす。でほんとは八幡平のほかの有名なところが、えー、ドラゴンアイっていうところがあってえー、と湖みたいなところにうんアイスが溶けてまあなんか綺麗な。 やつがあるんですけどそれが、えー、まだ5月の中旬から6月ぐらいでまだ時期じゃないのでその時はまた時期になったらあのお見せしようと思います。 雪の壁の壁道をどうやって作ってるのか見てみましょう。